そうなります。アウトレットメカニックのシチです。リアマです。はい、というわけで今回は久しぶりに DM です。イエーイ。メルセデスベンツが一番好きだし、メルセデスベンツのディーラーに勤めてたんでどうしてもベンツ多めになりますが、 DM も大好きなのでやらせてくださいというわけで今回は、BMW の X1 っていう、一番小型な SUV になりますのご紹介です。これがグレードが S ドライブ 1.8i っていう、一番まあ悪い言い方をすると何もついてない安いグレード、いい言い方をすれば壊れる要素が少ない、一番いい はい、一番維持費かかんないモデルとなりますね。というわけで、新しくなったって言うのもだいぶ古いというかだいぶ経つけど、現行のね X1 見ていこうと思います。現行これ、見ていきますよ。早速はい、まずフロントからね。なんかやっぱ SUV って感じでね、下半分というか、なんなんやろね、黒色の、みんなこれだよね、好きやね、うん、それ黒缶っぽさというか、それをこれ多分ね、白一色にしちゃうと SUV っぽい感じがなくなっちゃう。あー、確かに。ただのコンパクトカーのちょっとなんか車高高えなみたいな、そうそんな感じになっちゃうから、あえてそういうねデザインにしよう。この顔からグリルがでかなりましたね。そうなんや。豚鼻がね、ちょっとでかくなる。今ね、もうなんかもっとでかくなっちゃってる。そうなんや。豚。ちょっとね、でかくしすぎだと思う。俺、好み的には、あれがあのぐらい一番いい。あれ、今、ちょっと車検でお預かりの1シリーズですが。ちっちゃ。あのぐらいの頃、僕、あの世代が、EK って呼ばれとって、こっちが F かな、っていうモデルの、まあ、世代の差があるんだけど、モデルコードに E がつくモデルぐらいが僕は一番好きなの。F も好きだけど、最近のもうね、僕 G はあんま好きじゃない。現行が G とか、G 何々っていうモデルコードがつくやつがあんま好きじゃない。そう、モデルになっちゃう。すごっ。まあね、まだバランスは取れとるけど、かわいいでしょ？うん、目、うるうるしとるやん。控えめでかわいいでしょ？ね。だいぶ幅もね、大きくなりまして。BM といえば、6気筒、シルキー6、BM の代名詞ね。BMW といえば、やっぱりストレート6、シルキー6だよねっていうのと、FR、バランスのいい FR だよねっていうのが、イコール BMW だったのが、それがもう、いわば平成までの時代、いや、もっと前かな、ぐらいの認識で、今、もう正直なところ6気筒の BM ほぼないし、1シリーズ、このシルバーの1の、あの、あとの、今の現行のモデル、とか、これも、もう FF になっちゃいました。ついに、BM も。で、BM の、BMW グループの傘下にミニがおるんだけど、この子は、ミニです。ほぼミニ。あの、まあ、プラットフォームとか、エンジンとか、トランスミッションとかって部分を、ミニと共通の部品で作った BMW になるんだけど、だからまあ、車の幅も一緒、ホイールベースも一緒、エンジン、トランスミッション。まあ、エンジンルーム上げたらほぼミニ。うわー、ミニってなる。じゃあ、ミニのクロスオーバーでいいんじゃないかみたいな。ミニのクロスオーバーが本当に同じ感じ。で、幅も一緒、エンジンも一緒。ちょうどね、ちょっとパワーが落ちるけど、ミニクーパーのクロスオーバーが、この X1 の 1.8i と、いい勝負ぐらい。
で、この車なんと3気筒です。軽自動車とかと同じ。マジ?3発。すご。そう。今、メルセデスもそうだけど、1気筒 500cc っていう、企画で作るのね。3気筒で 1500cc、4気筒の 2000cc、6気筒の 3000cc、で、8気筒の 4000cc っていう作り方をすると、ピストン全部同じでいいよ。サイズ一緒だから。それを何個にするかで、コストダウンが可能になるっていうことで、今そういうのがね、多い。っていうのと同じで、1500cc の3気筒になった。だから、シルキーかって言われるとそうでもないし、気持ちよく走れるかって言ったら、やっぱ気持ちいい走りはするんだけど、その昔からの FR のバランスのいい走りかっていうとそうでもない。ただ、そこが最重要される世界じゃなくなっちゃったっていうのは、昔はそこにファンが多くて、それを大事にしてた人も多かったけど、今はそうじゃないユーザーさんが多いから、その FF の方がいいんじゃないかっていうので FF になった。モデルになります。もうね、ヘッドライトは LED かな、これ。ちょっとね、僕もあんまり詳しくなくてね、お勉強してきたんだけどね。じゃあ、電気回り行きますか。はい。スモール。ヘッド。切り替え。フォグ。ナブ。ウィンカー。で、この車も、もう今、現行の BM も、そうなんだけど、メルセデスの221の S クラスとかと同じように、ヘッドライトに、のスイッチに、ゼロの部分があるんだけど、ゼロでも消えないヘッドライト。制御でね。ちょっとオートライトが絶対つけなあかんくなったから、もうゼロのオフの部分でもついちゃうよ。ここがすごい立体的、折り紙というかさ。ここと、ここで真ん中がこんなになって。ちょっとあんま映らんけど。この角度。ああ、いいね、いいね。見てね、ベコンあったね。めちゃめちゃ綺麗だね、この車ね。もう実はコーティング終わっちゃってるんで、ここら辺もあんまり飾り気がないというか、やっぱ黒色の。ここを分ける必要あんの?これキドニーグリルって言って、腎臓もともと、そう、これが BM のアイデンティティ。メルセデスで言うさ、縦に一本、横の誰がどう見てもわかるベンツの、グリル。BM はこのグリル。ロールスロイスやったら上三角の神殿みたいなグリル。で、X ラインとか上のグレードになるといろんな装飾がついたりもするんだけど、これはそういうのがない。一番シンプルな。で、外装色はミネラルホワイトっていうパールホワイトになります。それまでのね、アルピンホワイトもね、好きなんだけど、BM といえばやっぱですね、白色っていう人が多いね。で、横に回ってきますと、こんなとこにエンブレムが、本当だ。BM ね、ここに貼りがち。好きなんや。そう。で、タイヤホイールも、質素な。一番安いグレードなんで。ただ、これ16インチだっけ ?17 インチだっけ ?17。これはもう、スタッドレスにしようと。結構多いね。逆に安いグレードのやつ買ってさ、それをもう冬タイヤ用にしちゃって、夏はおしゃれなやつを別で買って用意するみたいな。で、上のグレードになるとね、ここら辺全部メッキモールになるんだけど、これじゃないじゃん。この上だけ。逆にさ、この SUV のデザインだから、この黒の方が俺は似合っとると思う。確かに、下黒やしね。そうそう。で、意外にね、これがね、助かる。ここ黒いの。縁石とかさ、壁とかにガンってやった時に。
風呂入るとさ、なるほどね、ダメージが確かにあんまりいいね、精神的にダメージがあんまり、うん、まあそこ変えりゃいいもんね、最悪。そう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 。ほんでね、ホイールベースも、うん、ミニのクロスオーバーと一緒。へぇー。じゃあもうミニでいいじゃんってね。幅も一緒。ミニと。うん、ホイールベースも一緒、うん。エンジンもミッションも全部一緒、うん。今のところ、外装のデザインと、うん、ブランドが違うだけ、うん。じゃあこっちにする理由ってなんだろうってなると、うん、ちょっとね、クロスオーバーよりさらに背が高くて、うん、一番違うのはね、この長さが、全長が14センチぐらい長い。へぇ。つまりその分やっぱ室内も広いし、うんうん、ファミリーユースというか、うん、ミニだとミニぐらいでもいいけど、ちょっと狭いよねって人はやっぱこっちの方がいいかなっていう感じがね、します。もちろんキーレスゴーもね、ついとるしね。鍵もね、最近の BM の鍵よ。本当よ。7シリーズ G、G11 の7シリーズと一緒。だけど7シリーズはね、なんかいろんなとこ金属やもんね。めちゃめちゃ重たいの、うん、鍵が、うんうんうん。これ軽い。本当よ、おもちゃみたい。ね。で、ここを触ると鍵閉まるよ。うんうん。こうやると開くよっていう。まあ、これがないとね、今となっては。うん。で、この車は、スモーク貼ってありますね。スモークフィルム。結構濃いめなやつが。ね、トランクとか見えんもんね。うん。かなりシャープなというか、うん、デザインがさ、エッジが効いたデザイン。ここのえぐれ方と、ここの膨らみ方と、この、エッジをビャーッと効かして角張ったデザインの中に、丸みを帯びたデザインっていうのが、うん、ドア開けると分かりやすいかな。このドアの断面が。これね、これがね、やっぱ、男心をくすぐるじゃないけどさ。板金大変やん。もうそういうこと考えてない車多くない？最近。もうじゃあ買えるでいいわ、みたいなさ。板金してまで直そうっていうのないよね。今。どのメーカーもそうだけどさ。うん、やっぱ SUV らしさをここの、この黒いとこもそうだけど、うん、この上に10センチぐらい上にあるじゃん。うん、プレスラインが、ね。大きめのフェンダー、前もそうだけど、うん、で、迫力を、ダイナミックさをね、うん、出すというか。実際かなりでかくなったね、X1 は。そうなんや。前型のモデル。前型が FR ベースの X1 なんだけど、長さが短くなったんかな？長さが短くなったけど、縦に大きくなる。で、SUV 感がさらに、大きくなったというかね。で、上のアンテナ、うん。このシャークアンテナも、すごい BM らしいというか、BM っぽい。どういうこと？形が？うん、BM といえばみたいな、こういう形のアンテナがつく。メルセデスはもう早々にドアミラー内とか、リアガラス内とかに埋め込まれたもんで、もう今、ないじゃん、アンテナ。確かに、うん、ないかも。ドアミラーとかに降りてさ。で、後ろに来ると、結構ね、メルセデスと違って BM ってね、テールランプとかも、ずっと電球なの。LED になったの本当に最近じゃないかな。へぇ。で、レッドテール？真っ赤かに見えるテールが多いね。ウィンカーの部分も赤レンズ使ってるというか。タモールは。そう。これだって全部電球。あ、ここもタモール。うん。あ、タモールいっぱいおる。これスモール。ブレーキ。バック。
ウィンカー。ディアフォグ。ディアフォグは左右がつくかな、BM は。ついとる。ねえ。うん。結構いい音し、思った。これがやっぱ BM らしさもやっぱこういうところでは出てくるなっていうのがね。ここだけなんかこれとなんかこれ。ああ、これがスモールか。スモールだけで LED やった。うん、これがブレーキ、ウィンカー、うん、バック、リアフォグって感じ。うんうんうん、ナンバー灯は LED やった？見てない。ぽい、ね、LED やね。ここに BMW。え？なんかの略なの？そうだよ。AMG と一緒。AMG の略知らんないけど。A さんと M さんが G っていう場所で起こした会社、うん、めっちゃおもろいやんが AMG。 おもろ。これは何？バイエルンのエンジン、うん、エンジン製作会社というかエンジンを作る会社だよっていう、エンジン会社だよっていうので BMW。 だから BM って車だけじゃないじゃん。バイクもあるし、あるある、あの飛行機もあるし、飛行機なんかを例えばロールスロイス一緒に会社作ってたりとか、うん、もうエンジンの会社なの。BMW って。なるほど。そう。これも一説にはあの空の青と雲の白、うんうん、と飛行機のプロペラを表しとるって言われてるんだね。本当かどうかちょっとあれやけど、昔 BM のオーナーやったからね。僕も結構好きやから BM も。これでかいね。うん。ちょっと斜めに書くよね、BM って。うん。エンブレムね。確かに。後ろは一本出しのマフラーと。うん。目立つ。ここはグレーなんやね。ね。うん。フロントバンパーも色分けしちゃったよ、ね、車下は。全然見てない。ここ下本当よ、グレーでしょ。なんか影でよくわからんかった。本当よ。全体的にちゃんとまとまってて、うんうん、うん、ミニと確かにベースは一緒かもしれないけど、うん、全くキャラクターも違うし乗り味も違う。へ、やっぱり BM らしさはちゃんとあるっていうのがすごいところ、うんうん。これはね、僕、まあ座面の高さがすごいちょうどいいじゃん。うん、ランクルとかってなると高すぎるし、うん。だからね、子育て世代にはすごくいい車じゃないかな。確かに。うん、確かに、例えば、車中泊したりとか、うん、そういうのは向いてないから、うんうん、アウトドアやるっていう人にはちょっと不向きかもしれない。うんうん、安全に、快適に、目的地まで移動する手段としてね、そういうのではありかなと。というわけで BMW X1 の S ドライブ 1.8i 外装レビューでした。はい、どう？全然いい。いいよね。うん、ちょっといいなって思っとる。やっぱこのぐらいのパッケージはすごい魅力がいっぱい詰まってる。なんかね、みんな買うじゃん。BM に限らずさ、トヨタの CHR とか、うん、ね、こういうちっちゃめのちょっと背の高いハリアーとか。ハリアーほどでかくないやろこれも。そうなんや。多分ね、意外に国産車ってちっちゃいからさ、ヤリスクロスとか。そう、カローラクロスやったっけ、うん、なんかいっぱいあるじゃん。ね、背高い SUV っぽいやつ。うんうん、アクアにもあったじゃん。あったっけ？車高上がっとるやつ。何それ。そう、もうそう、なんかね、分かる気がする。
特に今のこの子育てだって子供がおる余計にね。めっちゃいいやん、早く内装見たい。よし、というわけでじゃあ外装レビューは以上となります、はい、最後までご覧いただきありがとうございました。またチャンネル登録、高評価、コメントもお待ちしております。じゃあねー。